やばい、これ声聞こえてるのかもわかんないわ。普通に登る富士山より多分全然加速度が上がってる、マジで加速度が上がってる状態でございます。はい。みんな最後に笑おう。やばい。マジ頑張ろう。頑張ろう。頑張ろう。ガチでやばいこれ。じゃあ早く行かないとマジやばいらしい。やばいらしいから行くよ。どうぞお楽しみに。